今月もギがなくて困りました。そこはパボギガを使い切ったら足せばいいもんね。一緒にポーポー、ほらポーポー、言ってポポ。かわいいじゃん。基本料0円から自分のタイミングでギガトッピング、だから無駄がない。ゼロから自分で作るスマホプラン、それがポポ。 au の回線だよ。今月もギガなくて困りました。そこはパボー、ギガは使い切ったら足せばいいもんね。ポーポー、いやいや言ってポポ。基本料0円から自分のタイミングでギガトッピング、それがポポ。思い通りにコントロール。ケイス君この感じでテストしましょうか。はい、よースタート。今月ギガ使ってないのに同じスマホ代なんですよ。え？そこはパパー、パーパー一緒に、はい、パーパー。今月ギガ使ってないのに同じスマホ代なんですよ。そこはパパー。はい、ラスト。あ、いいですね、いい感じです。スマホ代を君の思い通りにコントロール。何ですか？ポーポー。はい、ポーポー。ポーポー可愛いとこあんじゃん。もうキュンキュンだよ、キュンキュン。可愛い。はい、カットです。カット。ありがとうございます。バッチリです。広瀬さんがいただきました。スマホ代、君の思い通りにコントロール。いやいやいや。はい、カットです。はい、はい、いただきました。ありがとうございます。そっか、その時間はあるの。次に終わったらいいね。よーい、スタート。そこはパボー。ガッキー。なんか俺これ好きだな。ちょっとプレイバックもらっていいですか？はい、次横からいきます。報告が。スタート。そこはパボー。ガッキー。理想を超えた感じが今しました。そう思いましたか。早めに出ました。ありがとうございます。ちょっとチェックします。そこはポボ。もう一発いきましょうか。決めたやつ。はい。スマホ代は君の思い通り。はい、カット。カーとんでもないやつにしたもんだ。ここまで使いに入らない。コントロール。それコントロール。これコントロール。はい、はい、スタート。スマホ代は君の思い通りにコントロール。ありがとう。鈴鹿さんがえみたいな。ほら一緒にポーボー。スタート。そこはポボー。はい、こちら OK です。ありがとうございます。私の後輩です。先輩です。めっちゃいい。かわいいじゃん。ありがとう。いいっすね。かわいいじゃん。はい、カットです。カット。
ちゃう。すみません。来月22日ですよ。来月何日？11日。え ?111? え、すごいね。私、1211だよ。1ヶ月後。ね、イエーイ。ありがとうございました。すいません。